皆さんお越しやす。今回も始まりましたワイワイテレビ、和をもって和をつなぐ。この番組は日本の和のいいところを日本全国そして世界中の皆さん知ってもらい、興味を持ってもらい、笑顔の和がつながるのだなという思いでお届けしております。私京都の京ちゃん、相葉京子です。よろしくお願いします。とうとうね、ワイワイテレビも190回目を迎えました。なんか節目があってね、もう200回まで10カウントダウンになりましたので、ちょっと今から何をしようかなってちょっと考えておこうと思いますので、ね、ちょっとシャナナの仲間呼ぼうかなとかいろいろ考えたいと思います。で、今回はですね、ちょっとゲストさんをお迎えしたいと思うんですが、もうね、ワイワイテレビではおなじみの上官よしお先生、ね、着物デザイナーね、伝統文様研究家のね、上官先生のおつながりで今回もね、登場していただくんですよね。あの狂言師のね、茂山千三郎先生にも登場していただきましたし、で、今回のゲストさんはお料理の関係、食の関係の方でいらっしゃいまして、実はね、上官先生のお家がね、あの滋賀県の坂本に素敵なサロンがあるんですけども、そこでなんか、あの京子さん、お料理会がね、お食事会したいんでおいでっていう風に呼んでいただいて、で、行かせていただいたら、この今日のゲストさんにお会いしまして、美味しいお料理をね、提供していただいたんです。ヌーベル精進料理という、何ってね、思われたかもしれないんですが、今日は詳しくね、そのあたりもね、ご紹介していきたいと思いますので、ね、もう熱く語っていただきますよ。時間足りないと思います。それでは参りましょう。 CM よりどうぞ。生きるを美しく、京ロマングループ。懸命に生きる人の毎日をときめきと記憶で美しく彩るために、私たちはある美しく生きる。毎日を懸命に生きること、忘れることのない感情と人生の貴重な一瞬を豊かに美しく彩ります。生きるを美しく、京ロマングループ。皆さんおかえりやす。はい、ね、今日はスタジオゲストということで、ね、和の文化人インタビューの、ね、35弾ということで、ヌーベル精進、はい、この方です。はっさにくにえさんです。くーちゃん、こんにちは。こんにちは。ワイワイテレビの190回目のゲストにお越しいただきましてありがとうございます。こちらの方こそ、おきに、はい、おきに滋賀から来てくれはったんですよ。そうです、そうです。滋賀のどちらですか？長浜っていうとこご存知ですか？うん、長浜も広くなったんです、湖北っていう、はい、湖の北と書いてる長浜も、ちょっと北の、はい、そう、はい、ここまでどのぐらいかかります？だいぶですねだいぶですね。めっちゃアバウトです。はい、はい、そんなくーちゃんということでね、くーちゃんなんですが、私先にヌーベル精進という話もしましたけれども、日頃ね、くーちゃんってどういう活動をなさってるのか、ちょっと教えてもらってもいいですか？今現在ですか？今現在、はい、はい、今現在ですね、もうあの定期的なお料理教室はすで、はい、にちょっともうストップしてるんですけど、はい、イベント的な感じで、はい、読んでいただいたところへ行ってお伝えしたり、はい、お作りしたり、で、1月に1回になってからスタートしたんですけども、うん、オンラインのレッスンをさせていただいてます、うん、で、ね、もうみんなお家にいるのなくなってきてるけれども、うんうん、1回もそれキッチンだって10分前に繋いだら私と繋がるんで、今オンラインである意味ね、寸前まで他のことしててもいい状態だから、どこに行かなくてもいいし何かいいって結構自分のキッチンで作れるので、うんうん、次にもっぺん作れる安くなるだよね、うんうんうん、ともう一ついいのが、毎月湖北、湖北ってお伝えしてるんですけども、うん、湖の北じゃなくて、その滋賀の湖北の美味しいお野菜を、実はあのお野菜農家さんに行って、はい、直前まで地球とつながってたお野菜を私が収穫しまして、ちょっとそこはね、なんかこう最初に予定してたのちょっと違うんですけど、野菜収穫日がありまして、私が収穫させていただいて、はい、社長さんの話、熱いトークを聞かせていただき、はい、で、それを込めてその場で、まあ、あのレシピを書いて、皆さんがあっと驚く、あの時間が結構短くて、はい、3品か4品を90分で作れるようなレシピを書いて送って、うん、何が大変って、はい、オンラインって材料集めてくるのが結構大変じゃないですか、はい、送られてきたものとほぼお家にある調味料でできるようなお料理を作っています。それがもう確固たるあのファンの方が、あの細々とですけど2年半か続いてます、
はい、もうというお料理を作ってる人ではあるんですけども、もともとのお仕事は、はい、お仕事と言ったらいいのか分かんないんですけども、ね、滋賀にあるお寺、あ、そうですそっち言うと思ったんですけどさっきに料理の話しちゃったんですけど、そうなんです、長浜のね、湖北にあります、はい、光照寺、はい、光る照る寺と書いて光照寺って言います、はい、で28代目の嫁なので、はい、でもちっちゃいお寺なんですね、うん、なのでいつも家にいないなって言われちゃうんですけどどこに行ってるんや、滑り込みでお茶出してるじゃないどうぞみたいな感じの小平さん泣いてやるでとか言われるでも、まあ、ね、お寺をね盛り上げるところで言うと、はい、私は外向きの方が得意なので、得意分野を頑張ってるっていう感じ、うん、はい、もう外の皆さんとのおつながりのところを大切にされているということで、お寺のね、ね、奥様ね、そうですいらっしゃるんですけど、一番大事なのは、うんうんうん、あの来られる方少なかったとしても気を整えるんだなって今の、うん、自分のお仕事にもつながるんですけど、うん、境内のお掃除であったりとか、うんうん、あの割と広い敷地なので、うん、草むしりとお掃除が、まあ、メインの仕事です。なのでそれさえ片付けたらちゃんとやっとけばそうそうそう、ちゃんとやってたら他のことしていいよっていう、うん、いや、まあ、あのもうそれも自己責任です。甘えたら大変だし、自分が答えにならない程度に、はい、せっせと、どっちも同時進行、ね、どっちも同時進行でされてる、全部大事な、大切ですもんね、はい、お仕事、そうですよね、はい、そうなんですよっていうね、あのくーちゃんね、うん、国枝さんなんですけども、その上官先生にね、うん、ご紹介いただいて、え、上官先生とどうやってつながったんですか。上官先生 も、うん、もうこのコロナ禍で、うん、クラブハウスというのに入らせていただいて、はい、その中のイギリスでなんかクラブハウスで結構海外、地球の上の他の地域に住んでる日本語を喋れる方たちとつながって、うん、その方たち のオフ会を、はい、Zoom でつながって、その日本の京都界隈の方、はい、その方がもう一人もう一席あるからって言って、近くの上官先生を呼んでくださって、全く私クラブハウスでもつながってなかったし、はい、知らない方だったんですけど来ていただいて、そこで召し上がっていただいて、はい、これはなんかすごい変わってるみたいな、そう、いい人と出会ってね、ちょっと今度呼んでうちでお料理作ってもらうことになったからおいでって呼んでもらったのがもうあれ何年、そうですね、1回目の時に私行かせていただいたので、はい、もう3年そうですねほど前、だから中ですもんね、はい、なので3年ほど前に、うん、出会ってお料理食べさせてもらって、また美味しいんですよ美味しいんですよ、作らせて、それが全部お野菜からなんですよ。そうですね、お肉とかね、そう、気がついた、あれ今日のお料理お肉入ってなかったって思っていただけるような、でももう満足、ね、満足できるお料理の内容だし、もう見た目もすごくね、綺麗でね、盛り付けとかもすごく工夫されてて、これがヌーベル精進料理、ね、どうしてそのヌーベル精進料理って名付けたんですか。そうですね、うん、なんか私は実は、うん、まあ、うちの家族もお肉もお魚も食べます、うん、でも、うん、その法事の時期じゃなくてそのお注意の時期とかは摂取してないっていうところで、うん、あの精進料理っていう風に、でも私自身もなんか3時間ごまねって無言で食べるみたいなイメージだったお精進料理が、義理のお母さんが まず言ってくれたのは、難しいことないんやでって、うん、まあ、その一言ですよね、うん、普段お芋の煮っころがしであるとか、うん、あのお野菜のおひたし、それは本当に野菜に心を寄せて作るお料理がやっぱり私の口にやっぱり自然に、お料理っていう行為自体がすでにもう精進のあり方につながってるんじゃないかなって思うんですけど、はい、うん、そう、難しいこと抜きにしたお野菜をただ思って作るっていうものがお精進料理であると、うんうん、それはなんかこう自分の知ってたお料理とちょっと違うし、うんうんうん、ともともとあの美大とかそっちの方だったので、はい、なんかあ、そう、 お料理の関係であのお勉強されてきたわけではなくて、うん、芸術系の方、そうなんです、お寺の嫁になってお野菜が絵の具みたいな感じでお料理作ってたところから、うん、はい、あ、これはなんかもっとみんなにこう入りたいっていただきやすく、うんうん、はい、そしてなんかお精進だからって気負った形じゃなくて、うん、よりハッピーに、そしてより色っぽく、はい、より艶っぽくお料理を召し上がっていただきたいというところで、はい、ちょっとこう
ジャンル、カテゴリーを変えてみたいっていうので、はい、新精進料理と名付けて、はい、自分の、はい、スタイルに。これクーちゃんが名付けたんですか？そうなんです。まあ、一緒に考えた人はいるんですけども、名前もヌーベル精進料理で、ただフランス語かっこいいなっていうところからつけた名前が本当にもう商標取って自分だけのスタイルっていう感じでお作りしてます。まあ、多分店見ていただいたりとか召し上がっていただいたら、ね、食べましたし、ちょっと今もお写真の方もね出させていただいてますけども、見た目もね美しいですし、だからそういう美的センスもあるんだなっていうのはなんか今納得できたんですけれど、なんか空間デザインであるというふうに、お食事もそうだし、そこにいらっしゃるゲスト、そのシチュエーション、全てをなんかこう一つのこう空間 にデザインするようなイメージでお料理の時間全てを作らせていただくというところで、まあ自分の肩書きもクッキングアーティストと、クッキングアーティストつけています、はい、お野菜とおしゃべりするクッキングアーティストということで、お野菜歌も歌われます突然本当だこれをちょっとね、また写真の方にも出させてもらいたいんですけど、こういうこれも素敵ですよね。ちゃんとこれ レシピが、あ、これ逆だ。そうですね、これはその玉ねぎ、人参、大根のね、レシピがちゃんとこっちでね、裏の方に書いてるんですけども、私のこのとカメラマンさんが見つけてくれた、私なんかヘタとかもすごく可愛いと思って、ついなんかこう めでてる様子を隣で、でこう並べるとすごく素敵だったりするのを見て、これが切り方とかがやっぱりクーちゃんっぽいよねっていうので、カードの材料にしてもらったんですけど、なんかお野菜がもうアートに見えてくる ね、こういうとても愛おしいんです。愛おしいですね。そういった中で誕生したのが、はい、ヌーベル精進カレー、はい、カレーを作られたんですよ。これはどういうところとか、はい、まずこのあり方がすごく大事だというところでお伝えしたりお作りしたりしていました。その活動の中で私一回作っちゃったらみんな食べて、その時やっぱり皆さん感動してくださるし、絶対忘れないっていう時間を作らせていただいています。でも食べちゃったら終わっちゃうんですね。終わっちゃう。そこで、まあその先には写真集とかこう持っていたいものの斧を作りたいなっていうのがあって、まあ、ミニの方もね、ちょっとお持ちしたんですけど作ってます、でも味をぐちゃ知ってるけど、こんな面白い人がいる、こんな野菜となんかおしゃべりする人がいるっていうのはあっても、味はお届けできないかったんですね、そこでお米作ってる滋賀っていうとお米ですよね、美味しいですよね、はい、お米作ってるチームと一緒に、一緒にだったらカレーじゃないということで、イベントとかで時々作ってたんですけども、レトルトのカレー作る、だから本当にカレー屋さんになりたくてカレー作ってっていうよりかは、くーちゃんの分身としてお精進のあり方の、まあ、かけらとかきっかけとか、そういうものになったらいいなって言って作ったんですけど、かけらじゃなくて分身だったし分身なんだ小さいくーちゃんなんだ、そうなの。これでもしかして私、お精進料理っていうのは世界中の人が一緒にいただきますができるっていうところに気がついて、まあ、最初からそうであったんだろうけれども、その分身が、これがあったらみんなといただきますができるっていうね、できちゃうんだっていうすごいものができちゃってます。そして味も美味しい、美味しいです。みんなの思いとか、私がレトルトの感じしない、素敵、もう本当に食べるっていう時間をどんなに愛おしいんだろうって感じてもらうための時間だし、これちょっと書いてあるものが全部載ってるわけじゃなくて、実は今のあなたの美味しいをプラスアルファして召し上がっていただきたい。うっかりこれがあることによって特別な食べる時間になっちゃうしうっかり料理したくなっちゃう、そういう時間である、でこの場所も意味があるんですけども、日本だけですね、ここにスプーンをセッティングするのは、このお箸の位置、スプーンの位置、そしていただきますという意味も全部込められたカレーであります。その思いがみんなで重なったら、あ、思いって見えないけど、飛ばすって見えないもんだけど、触れるんだっていうものができたと思うし、味も私がこう試作を繰り返してきた味に本当にぴったり重なるぐらい美味しいものができていて、ありがとうって食べれるんだみたいな、ありがとうが食べれる、いいね、ものができました、はい、長くなりました
食べたくなったでしょ皆さん。これネットの方でも、はい、あの購入いただきました。私も何回かいただいてるんですけど、美味しいし、これクラウドファンディングでもね、そうなんです、発信されたらすごいことが起きまして、すごいことが起きまして、ね、どのぐらいのそうです ね達成率 390% っていう、ね、すごいあの達成率をあの達、うん、なんていうか実現することができて、こう次のステージに ね新しいことを始めるっていうこともねできたという、多くの人にね、そのクラウドファンディングってね、その知ってもらうことができますよね。そうなんです。ただ本当にチャレンジし、私クラウドファンディング自体がチャレンジであったので、そこから私を知ってる人がさらにこれをこの分身をお届けしたいっていう、その塊を作った。そしたら今までずっと歩いてきて、ずっと種かな、点々になってた、一回やったら忘れないかもしれないかもしれない人たちが、あ、こんなことやってない、ずっと頑張ってたんだね、言ってたことずこんなに本気になってるんだっていうので、あの投じてくださった方が、うん、おそらく131人の手になってくださった、まあ、ここに投じてくださらなくてもこれでたくさんの方に知っていただいて、うんうん、そのチャレンジが次なるステージ、これを今1500作ってお願いしたんですけども、はい、もうそれ1500回のいただきますにつながったんです。1500回のいただきますから次の、注文につながったし、はい、そして皆さんがうっとりポチしたいっていうポチしやすいフォームが出来上がったりとか、うんうん、これのご紹介のための、あ、コーク、こんなところで作られたんだ、そう、クーちゃんので言葉はない音楽と、PV できてる、うん、できるんですけども、そちらへの投じる全部自分たちで作ろうっていう風になってたのを、うんうん、皆さんの手をいっぱいいただいてこの達成率につながって、それを投じさせていただきます。これをね、はい、きちっとお伝えできてなかったので、皆さんじゃあちょっとこのワイワテレビで伝えることができて、ね、本当にありがとうございました。よかったです。まだまださらなるあの飛躍をこのカレーと共に、先ほどね伝えてくださいました、みんなが持っていたい本、食べ物にそれだけ力があるっていうものへも、うん、あの第二ステップとしてつながっていきたいなっていうふうに思ってます、うんうん、はい、本もね、こちらもね出されてるんですよね、これ。そうですね、ネットで、はい、あの本当にちょっとずつですけども 1,2,3 とあります、 1,2,3 と揃っていますので、はい、ぜひちょっとレシピ本みたいな感じにもなってるし、こちらは大根のことっていうことで、出してます。最後にね、これ大根、お野菜、ちゃんの絵がついてる、あ、そうそう、見えるかな、お野菜を見て、はい、で同じ時はここも一回もないんだよとか、そういうちょっと大事なことも入ってます。で2はね、湖北ってすごく寒いところなんですけど、湖北の2月は私一番好きな時期なんです、うん、春待月だと思って、春待月、いいですね、お寺です、はい、でそのことについてちょっと綴らせていただいて、こちらは文章だけなんですけども、これ1冊目ね、1です、はい、はい、絵がついてますからね、そう、ちょっとまた、そうですね、で、はい、この最後のところに今日のお話にも全部につながってるかなと思うんですけど、これ鳥みたい、人よく竜とか言うと思ったもん、すごい鳥が、私 これも名刺も鳥なんですけども、なんか自分ってここしかないんだよみたいな、うん、あのここしかないんだよっていう風に思ってたお寺の壁みたいなのは透明だったって気がついて、うん、自分がどこに行きたいかとかも自分でセッティングできるっていうことで、こうふと見えた景色は決まってる未来っていう風に書かせてもらってます。大事がいっぱい詰まってるので、もしよかったら、はい、ぜひぜひ、ね、ちょっとご覧いただきたいと思います。で、ね、ちょっとお話ちょっとしかできないと思うんですけど、はい、フランスに行った話をちょっと聞きたいなと思って、はい、ね、とうとうね、もう世界発信をずっとしてたら本当にくーちゃん世界に行っちゃったんですよね。そう、まあ、実は3年前に年に3回ほど行ってて、うん、行ってたの、はい、でそこからの、はい、で3回行った時に、はい、なんか、あ、自分だと限界があるなって思ったんです、うん、向こうでやっぱり招待してくれたりとか、はい、お世話してもらったりとか、そこで来て、うん、先ほど申し上げたようにストップした時に、はい、なんとか
止まらないって決めたんですね、うん、その中で自分の目の前にあることをいろいろオンラインにしてみたりとか YouTube してみたりとか、うん、そういうチャレンジをしてる中でつながったその海外のお友達というか、はい、お友達、はい、その方たちにたくさん、まあ、サポートしていただいて今回もなんか作りまくらせてもらったっていうかえ、じゃあフランス各地行かれたんですか？そうですね、うん、多少あの場所も移動したりとかだし、うん、向こうに行ってからじゃあちょっとそういう会をしましょうかっていうことでいただいたり、行ってから決まったりとかして、はい、何箇所ぐらい行かれたんですか？ね、ま、箇所で言うとあれですけど6回ぐらいそのお金もきちっと、はい、セッティングしていただいた、はい、お仕事としてさせていただく、ちょっと間知らないところでお声かけていただいたところをオーガナイズしてくださって、うん、はい、完全にフランス人ばっかりの会をセッティングしていただいて、うん、通訳さんつけてっていうチャレンジもさせていただいたし、うん、はい、こんなところでっていう場所のセッティングでプレゼンをさせていただいたので、うん、多分作るだけでも10回以上、はい、で、お話もされて教室みたいな感じでは6回ぐらい、うん、まあ、3週間行かせてもらったんですけども、なんかもうほっと駆け抜けて息切れてあ終わったあみたいな、で次みたいな感じに、そう、60人ぐらいの人に、何日行かれたんでしたっけ？3週間です。3週間、でもそれも本当にふっと見えた景色じゃないですけど、うん、3年前に行った時にだいたい1週間がせいぜいだったし、うん、1週間のうちもフランスまで来たんだからなんかドイツまで行けるくないと思って半分ベルリンに行ったじゃない 3泊と4泊でドイツとフランス行ってきたりとか、で最後11月に行った時は2週間行けたんですね。サクッと2週間でも、ね、3週間ぐらいサクッと行ける時来るかなと思ったら、今回なんか勝手にサクッと、はあ、3週間勝手にするって言ってきちゃったみたいな。その模様をね、あの6月の終わりに、ね、あの講演会みたいな形でね、皆さんに聞いていただく場も ね、はい、開催されまして、ね、皆さん楽しんでいただきましたよね。ちょっと写真の方もね、はい、見ていただきまして、まあ、そこで一番伝えられたのはどんなことだったんですか？一番ね、うん、本当にクラウドファンディングも終えて自分が感じたのは、行ってみて、そしてやってみて、すごく私が開けようと思ってた扉が見えました。すっごい重たくて、すっごい硬くて、びくともしないって思ったんだけど、今までずっと一人で模索してきて、その扉にたどり着いた時にもう大変だと思って後ろ見たら、たくさんの人が、本当にたくさんの人が後ろから一緒に押してくれてるのが見えた、はい、やめなくてもいいんだな、うん、このままずっと私のままでいいし、はい、なんならそばでやめさせないよみたいな方もいてくださる、うん、一人じゃない、そしていっぱいの人と一緒にその夢に向かって、うん、本当にふと見えた景色、そこに向かってるんだなということを気がついたっていう話をさせていただきました、うん、なさったんですよっていうね、模様とか。でもどんどんいろんなとこでね、そういう発信をする機会が出てくるんじゃないですかね。いやー、ここもすごいタイミングですね。ありがとうございます。なんかもくーちゃんにこのタイミングに来てもらいたいなと思って、うん、今回ねお呼びして、カレーの話もしてもらったし、本の話も、ね、していただきましたし、いや本当にギューって濃縮してねお届けいたしましたけどもね、はい、なのでもう時間がね迫ってきましたけども、くーちゃんと会おうと思ったらどうしたらいいの？もう検索はページが一応全部カレーの申し込みもありますし、うん、はい、カレンダーっていうのがあって、うん、くーちゃんどこにいんねんみたいなのがくーちゃんカレンダーがありますので、ここに行ったらね会えるということに、ね、なりますのでね、ちょっと検索してくださいね、はい、メッセージしやすかったらそこから、はい、インスタグラムとかください。わかりました、はい、またちょっと CM 明けもね、エンディングも一緒にいただきたいと思います。それでは皆さん CM よりどうぞ。生きるを美しく、京ロマングループ。懸命に生きる人の毎日をときめきと記憶で美しく彩るために、私たちはある美しく生きる毎日を懸命に生きること、忘れることのない感情と人生の貴重な一瞬を豊かに美しく彩ります。生きるを美しく、京ロマングループ。
皆さんお帰りやすのハイナリタイムはね、今回はゲスト視聴者さんのね映像の方をお届けいたしました。また皆様もよろしくお願いいたします。ということで、はい、今日はくーちゃんにありがとうございます。のね、くーちゃんにお越しいただきまして今日はありがとうございました。ありがとうございました。もうちょっと1分ほどだけのお時間になるんですけども、ちょっと最後にくーちゃんが皆さんに伝えたいこと、はい、お願いします。わかりました。私が気がついたのは、お野菜料理は世界中の人が一斉にいただきますが言える食事だと思います。そして私の作るお野菜料理絶対美味しい。世界中の人が一斉にみんなでいただきますが言えるシチュエーションを作りたいなって思ってます、うん、どうか皆さん一緒にご飯食べましょう。ご飯食べましょう。はい、ね、くーちゃんのお寺のね、後ろにキッチン、そうですね、のね、スタジアムがあって、 そこにね世界中の人とねつながるように、ちゃんとズームもできるような環境整ってるそうなんですよ、うんね、だからこれからどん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 くーちゃんね発信されていくかと思いますので、もうぜひぜひねこうつながっていただいて、でくーちゃんの料理も食べていただいて、はい、世界で一緒にいただきますをいたしましょう。ということで今日はねヌーベル賞人ということで、橋谷邦恵さんにお越しいただきました。くーちゃんありがとうございました。どうもありがとうございました。はい、それでは次回のワイワイテレビでお目にかかることを皆様楽しみにしております。お越しやすー。